人類の祖先ホモ・サピエンスだけが生き残った理由。人類の歴史は700万年前に始まる進化の旅路から始まった。アフリカで見つかった人類の祖先、それがサエラントロプス・チャデンシスである。頭蓋骨の形状から見て取れるのは、二足歩行をしていた可能性があるという事実である。その小さな一歩こそがやがて大きな進化へとつながった。続いて現れたアウストラロピテクスは約400万年前の霊長類であった。二足歩行がより確実になり、手を自由に使うことが可能となった。視野を広げ道具を持ち運び、仲間と協力することが可能となった。やがてホモ・アビリスが登場し、石器を使った最初の人類となった。さらにホモ・エレクトスの時代には、火を使い生活範囲を広げていった。彼らは手斧などの石器を用い、狩猟や解体に役立てていた。